すごいいいよ。ちょっと寸詰まりかな。うわ、すごい鮎の香り。ああ、外れた。外れちゃったね。よし、取れた。左に。綺麗ないい鮎取れたよ。うお、綺麗。めっちゃ綺麗。
んなのがちょっと来たな。おお、黄色。見てみて、この、まあ、ちっちゃな、すげえ。すごいあれだね。恒例の超過報告。よいしょ。ね。はい。それからこれから行きますか？それから行きましょうか。ね。よいしょ。まあ数えながら釣ってたから。おお、こんな感じですね。ああ、いい感じですね。ああ、うん。珍しくおとりが残ってますね。うん、ね、そうなんだよね。自信がなかったから。そりゃそうだよ。うでも死んではいないですけど。ん。うん。ね。寝てたからね。なるほどね。そう。もう大して使ってないの。じゃあ別に俺のあれがなくても大丈夫だったね。まあそういうことだね。いや、そんなことないですよ。あれがいないとこんな感じだね。わさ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 。いいじゃないですか。まあいいじゃないですかね。ね俺たちもうこれだったらもううん。合格